もうこれはもう危険。ここ、よし。よしよし。いいぞいいぞ。よーし。ここもむずい。本当に。あ、危ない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 。頑張れ。くそ危ないな。おい。おい。このまま、もうちょっとジャンプを高めに。はい。高す。おし。いけいけいけ。おー、よしよしよし。ここだよ、難しいのー。ここが本当に難しい。本当にむずい。一回さすがに無理だ。もう無理無理無理。よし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 。ここね、左、この行く方向とジャンプを同時に押します。そしたらいけるんですよ。よしよしよし。よしよしよし。ちょっとそこに乗らないでくれ。よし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 。いいぞ。ミスんなよ。よしよしよし。いいぞいいぞいいぞ。ここはいつも通りだぞ。いつも通り。なんかここ抜けたような気がする。抜けたような気がする。先か。いや、もうここで死なないでくれ。よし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 。失敗すんなよ。ここで、おい、おい。どこだ。よっしゃ、いけたー。よし。意外と早くいけた。そう、ここがマジでむずい。このリンゴとリンゴの間をすり抜けるのがマジでむずいんだよ。その前提かい。違い。おい。なんで何も。何嘘だ。よしよし、知らないで。やったぜ。上はよーし。よしよしよし。ちょっと待って。ちょっと待って。固まん、あ、びっくりしたー。びっくりしたー。うわー、危ないよ。もうびっくりさせんなよ。これね、ギリジャンなんすよ、これ。あー、こっからか。よし、まだまし。ギリジャン。ダメだ。俺、ギリジャンマジで苦手。ここ、無理。ほい。ここ。1、2、3、1、2、3、1、2、3、1、2、ちょん。ちょんちょん、1。マジか、惜しいな。これ、1、2、3戦法合ってんだよ。1、2、3、1、2、ちょん。ちょんちょん、1、1、2、3、なんなん ?1、2、3、1、2、ちょん、1、2、3、4、1、2、3。よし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  !1、2、3、4って言い換えたらいけた。やったー。やったー。よし、ここでセーブ。多分ボス戦だよ。あれ、まだか。うわー、これめんどくせえやん。おい、おい、おい、落ちんなよ、落ちんなよ。おー、危ない。すごい生命力。よし、ボス戦だ。これはここに配置。これ形崩れないようにして、2、3個目は上。3個目は上。これか。よし、いいよ。頼む、死んでくれ。やばい。いけ。頼む。よーっしゃ。音楽だけそのままじゃん。よーし。この音楽いいな。やったー。クリアだー。よーし。全く見てなかった。最後までご視聴いただきありがとう。右のアイコンタップまたくる。チャンネル登録の気が向いたらよろしく。ではまたお会いしましょう。バイバイ。